1億2000万の釣り好きの皆さん、どうもモロです。今日は渓流海釣り部、まだ雪が多く残ってるんですが、やっていきたいと思います。それでは行ってみましょう。使うルアーは、アペンダのフォーマレスチャートバックです。これやっていきたいと思います。オペンに狙っていきたいと思います。いや、まだ氷あって水温低いのかな。寒い。魚全然出てこないですね。さっきちらっと見かけたんですけど、動きが遅くてルアー追いついていかない感じですね。ここなんでもう絶対いるだろうっていうポイントなんですよね。上流が全然反応なくて、厳しい感じだったんで、もっと下流に行きます。で、やっていきましょう。ヤマメです。綺麗なヤマメさんです。リリースします。レインボーさんですね。バイバイ。ヒット。あ、バレてました。あ、ヤマメでしたね。
ヤマメさんですね。がっつり食ってますね。いいヤマメさんですね。綺麗なヤマメさん。リリースします。